暗証番号はこれで最後にしてほしい。壁一面に数字が。正しい番号はどうやって探せばいいの？マックス、殺さないで！もうダンスもできないんだね。カリフォルニアで新生活を。マジかよ。仲間だと思ってたのに。キスだってしたのに。俺を見捨てるのか？俺を殺すのかよ。マックス、お願い助けて。ビッグフットだけは助けてくれよ。マックス、これが復讐のつもりか？一度は俺を救い、また寮に出るチャンスをくれたのに。娘、マックス、俺を殺すのが復讐のつもりでしょう。なんで？可愛い彼女ができた途端に殺すのかい？どうして？そりゃないぜ。私が立派な校長だったとは言わない。でも君は立派な日常ヒーローだった。私たちを助けて。夫と赤ん坊はリスを死なせてはいけないよ。私抜きでやっていかないとね。友達だったらよかったのに。ねえ、お願い助けて。まだ10代なのよ。いろいろあったけど本当にすまなかったと思ってる。友達だったら楽しくやれたと思うよ。俺はただ誰にも俺みたいに苦しんでほしくないんだ。リスを死なせてはいけないよ。ずっと助けてくれたのに今度は見殺しにするんだ。もういいよ。マックスさ、どうせ死なせるんだったらなぜ助けたんだい？お前はよく能々と生きてられるな。一緒にお茶するって言ったのに。マックス、僕が自信を持てるようになったのは君のおかげだよ。貧乏で荒んだ家庭を耐え抜いたけど、結局ここで死ぬのか。あなた、誰なの？見てわかるでしょ？私はあなた、置き去りにされたマックスの中の一人。お願い、ここから出して。何？助けてほしいの？時空を自在に操って、過去も人も、すべて思い通りにできるんでしょ？こんなの、望んで手に入れた力じゃない。どんなに取り繕っても、あなたの行動がたくさんの死を生み出したことは事実。マドセンがジェファソンを殺したのもそう。最低だね。本当の人殺しはあなただよ。違う。あれは正当防衛だよ。人殺しの指図なんてしてない。それでも殺人は殺人だよ。あなたは私を、傷つけたいだけでしょ。むしろあなたの偽善でどれだけの人が傷ついたと思ってるの？黙って。私のせいじゃない。いいの？そんな偉そうな口聞いて。結局責任から逃げてばっかなんだ。そっか、わかった。時空をめちゃくちゃにしたのは全部クロエのためってわけか。あんな不良のためにね。当たり前でしょ。親友なんだから。その親友が辛かった時に5年間も連絡取らなかったのはどこの誰だっけ？だからってクロエが大切なことには変わりない。誘拐犯に共感しちゃう被害者と同じ心理だね。説明してもわからない人は痛い目見るしかないか。レイチェルみたいにね。無駄だよ。あなたなんか怖くないから。このままじゃジェファソンに殺される前にクロエに殺されるよ。クロエは私たちのこと、友達だなんて思ってないんだから。ほんとバカだよね。私、あなたと同じ名前なのが恥ずかしいよ。クロエはそのうちすべてを。あら、噂をすれば。いい加減にしろよ。お前と違って、こっちのマックスはすべてを体験してんだ。私とマックスがいる世界が現実なんだよ。5年経っても相変わらずだな。本当、会えて嬉しいよ。
決まりだな。じゃあ飛ばすよ。確か先月誕生日だったよな。死んだパパのカメラプレゼントだ。本当にいいの？ありがとう、すごく嬉しいよ。なんかこの曲上がるな。恥ずかしがんなって。踊れって。決して、早く。でも今日は助けてくれたじゃないか。未だに信じられないよ。こうしてまた会えたのはきっと運命？これが運命ならレイチェルを見つけたい。力のこと教えてくれよ。やばいよ。偉大なるマックス様、お見それいたしました。まさか本当に。さて別荘へようこそ。いいとこだろ。大敗的だね。クロエにぴったり。しかし親友と再会できた上に超能力。また助かった。すげえ、マジで命の恩人だよ。命の恩人のためなら喜んで運転手をやらせてもらうよ。でもついに犯罪者の仲間入りだね。誰が犯罪者だ。案外私が先にこじ開けてるかもよ。じゃあマックス、ちょっとこれ見てみろよ。違う、ほら、レイチェルは暗い部屋の中、暗い部屋の中、それが永遠と。せーの。うわ、カワウソ発見。その力が全てを変えたな、特にマックス自身を。そうしようか。水から出たら凍えるかも。薬品まみれの髪も悪くないよ。やばい、やばい。笑って。せーの。昨日とは別世界みたい。いい刺激になっただろ。ほらやってみて、キス。マジで、マジでやった。フォーレンにメールして脈がないことを知らせてやんないと。まあユリ好きなら別だけど、こいつだったらどこにでも行けるな。海沿いをビッグサーの方まで行ったら最高だぜ。わかってる、ただの夢さ。レイチェルがフランクにこんな写真を撮らす。それは私が決めるの、約束したでしょ。うちのパパがイケてるパパでよかったよ。今日のマックス絶対おかしい。大丈夫？クロエや、なんかちょっと不思議な感じだね。うん、でも楽しいよ。腫れ物に触るみたいなのはやめて、普通にくだらない会話がしたいの。ちょっと待って。これいい写真だね。海賊ごっこした時のだ。結局町を乗っ取ることはできなかったね。あのね、私はクロエ、よかった。嬉しいの、クロエが元気そうで。なんか気持ち悪いな。おかげでめ、ケイトだけじゃない、他にもこんなにたくさん犠牲者が。ビクトリアが危ない。姉さんは今夜のパーティーでビク…レイチェル、嘘だ、嘘だ、信じない。クロエ…レイチェルが…頑張れ、あと少しだ、少しだ。マックス、しっかり。大丈夫、大丈夫、助かるぞ。